こ、上。うん？上。左のね。これ？うん。これ？うん。左の上。これ？左の上。これ？うん。これ丸だよ。ほら。え、長すだよ。あ、本当だ。本当だ。当てた。じゃあこれ丸。丸はどこだったかな？はいはい。じゃあ赤くどこだ？あのね。うん。左のそこ、うん、これ、うん、これやめた方がいい。これこれ×だもん。違うよ。ほんと？うん。丸だー、当たりだー。すごいな。じゃあここにあるのはなんだ？三角。三角はどこだ？はーい、どこだ？はい、そこ。ここ左の、おー、森さん聞いても左の右、右の、あ、右か、右ってとこっちだ、ごめんなさい。右、右の左、左、これ上、これ上、これでいいの？そこ上、もっと上ないもん。これか、これ三角、結構上、そこ三角、これ、うん、当たった。よし、じゃあ次の遊び行くか。次の遊びはこういうの。隠れてる字はなんだっての。いけ、何でわかるの、位置って。だってさ、数えてみればさ、1ないじゃん。2、3、4、5、1？ うん、2じゃないの、これ。1だ。1かね。ほんとだ。じゃあこれはなんだ、これ難しいぞ。10、20、30ときて40。31だよ、これ。40。30の次が31ってのは決まってんの。41。そんな急に年取っちゃダメだもん。何？31か40しかないよ。40。森下君なんだと思う、これ。40。森下君はもう決めなさいよ、どっちかに。30かな。え？31だと思う。31？40。正解は31でした。え？よくわかったね。ほら、ね、40じゃん。え？40じゃん。31だよな、森下君。ほら、ねそうら、31でしょ。ほら、もう一回見てね。40か。俺の方かかったじゃん。お、あれ？ドゥルの方がね。あれ、40でした。40だったね、これ。でも、これは分からんだろう。100、200、うん、いや。300! 300! 何？300! 本当に分かった？はい。なんでわかんないんだったち。すごいね。だってなかっただもんね。じゃあ今度は数字を覚えてね。変わった数字はどれかってこと。いいね。今度は記憶のまたテストだぞ。3925167478。覚えた？3925167478。さあ、いいか。パッと変わった。はい、どことどこが変わったでしょう。3921と6。1と6が変わった？どれ？3925167487486と一緒が変わったんだ。すごいね。じゃあまた覚えてよ。3925167487486。さあ、どこが変わるか当ててください。どこが変わったでしょう。はい、どこ？2、え？2と6。2と6が変わった。ほんと？3925167487489。これ2と転がったんだ。へえ。じゃあもう一回覚えてよ。元の方見せるから鉛筆置いていいか。3925167487。今日何月だった？え、2月。今日何日？2月の14。14だった今日。バレンタインですね。あ、今日バレンタインの日か。女の子の全然もらったことないチョコレートなんて。森下君ちょうだいよ、チョコレートなんて。今日バレラキー。え？ラッキーの。はい、どれが変わったでしょう。はいはいはい。どこ？7変わった？7と5変わった？本当？よく分かったね、今妨害電波入れたんだけど。7、1、6、5、4、8。本当だ。こことここが変わったんだな。残念だったな、みんな。ちょっとじゃあこれ分かる？バランスって知ってる？こうやってね、
ぶら下げるとき、何もぶら下がってないときにふわふわしてね、ちゃんとこうなってるんだけどね、こういうふうにね、うまく乗るかな、ちょっと待っててよ、うまく乗ったでしょ。でこっち重いもの乗せるとカタンとこいっちゃうのな。これをバランスっていうの、バランスがありました。いい、そこでね、三角と、ま、あ丸入れたら丸の方に傾いた。これどっちが重いでしょうか。丸。何？丸。丸のが重いね。丸のが重いね。じゃあ三角2個と四角2個と乗せたら、え、それならさ、どっちが重いの？あのさ、あ、僕がも、あなたどっち？三角。三角が重いの？だってなんかゆらってなっちゃってる。だからこういう重い方に下がったの、これゆらっと。あんた面白いことしてね、ゆらっと。そうそうそう。で三角どっちが重いの？三角。申し訳ない、三角と四角どっちが重いの？三角。三角重いでしょ、これ覚えておいてよ。じゃあ今度は丸一個と三角二個のけたら、ちょうどバランスが釣り合いました。ということは三角1個と丸1個、まるで三角2個じゃないよ、三角1つと丸1個、どっちが重いでしょう。はい、まあ、岡部君、はい、三角でしょ。どうして？だってさ、2つなってるしさ、丸はさ、1つとかいうさ、嘘ついてる。あ、もう見て。だってこっち2つだよ、2つで丸と1つ1個と同じなんだよ。じゃあ三角と丸どっちが重いの？だから丸が一つで、うん、三角が二つだから、うん、丸が下がってるじゃん。下がってないから超同じになっちゃったの、これ。こういうふうに同じになっちゃったの、これ。ということはここ三角一個にしたら三角だよ。三角と丸はどっちが重いの、岡部君。考えてるね。丸。丸は重いのか。うん、だからさ、最初のページ見てみる。最初のページ、うん、鋭いね。実は三角と丸あったのよ、これ。丸と三角どっちが重い？三角。いや、丸の方が重いんでしょ、これ、うん、こっち下がったってこと違うのか。ゆらゆらって揺れたんだろ、うん、な。そして三角2個と四角3個とのけたの、ほんとちょうど同じになっちゃったの。ってことは三角と四角どっちが重いの？ね、まあ森下君に聞いて。森下君、さっきさ、丸なのにさ、なんでさ、今度付け替えたのよ、三角だよ。だっていろいろ付け替えたの、こういうふうに。森下君、こっち見て。まあそんな、あんたね、あちこち考えるもんで難しくなった人生。うつ目になっちゃう、どんなことやってると。いいか、森下君、三角2個と四角3個だって取ったら、ちょうどこれ釣り合ったのよ。どっちが重いの、三角と四角は。三角2個と四角3個と同じになったの。ってことは、いや、鬼やって。鬼の話じゃないの、何しても関係ない。今日はもう四角、もう迷惑終わった。何、四角、四角の重いの、ね、生やしてる。岡部君どっちが重いの、これ。四角と三角だってね、あんまりだってね、同じになってるけど、四角1個、ちょっと四角1個と三角1個にしたらどっちが重いの、岡部君。同じでしょ。同じじゃないよ。だって3個乗せて、こっちは2個乗せて、同じになったんだもん。そんなの、四角が重いで。あなたも四角が重いと思う？森下君どっち重いの？僕が3個でさ、三角が2個じゃん。面白いこと言うね、あんたの意見。あんたの意見聞いてみる。どっちが重いの、四角と三角、どっちが重いの？四角。なんで四角？四角、だってさ、だってさ、だってさ、いいじゃん。え？三個と、だって何が多いもん。三個でこっち二個だったんだぞ。だから言ったり。どっちが重いの、もう岡部君。四角。四角出て頑張るか。よし、頑張れ。最後、じゃあこっち、これ分かるか、これ。一番重いのは何だった？はい。丸と三角と四角で一番重いのは何だったんですか？四角。じゃあもう一回見せるか。四角よりもどっちが、丸が重いね。三角のが重いね、丸のが重いね。二個だから本当はね、三角の重いんだぞ、これ。だって三個と二個だから、二個の腕も同じなんだから、三角の重いんだぞ。じゃあ一番重いのなんだ、森下君、鉛筆置いて。あ、岡部君、四角。四角より重いのあったの。四角、四角だったわ。だって見ててよ、四角より重いのあったよ。三、丸と三角、四角、
四角よりも三角重いんだろ。丸。三角よりも丸が重いんだよ。丸。何一番重いのは。丸。丸だったんだな。いや、これわかるかな。今度の体操。え。これ字が隠れてるの。十、二十、ここなんだ。あ？急に静かになったぞ。十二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 じゃない。十、二十の次だもん。ここが10でしょ21 20でしょ。ここは何かって13はこの辺だな。13これちょっとあと次の勉強台だからやってほしいんだけど、10、20の次なんだ。13だ。なんで13になるの。20歳の20歳過ぎたら13に戻るならいいけどさ、10、20ときたらなんだ。忘れたの。先週言ったよ。わかってる。じゃあ見せるか。10、20ときたら30じゃない。40、50ときたらなんだ。60、70ときたら、あくびしやがってこんな野郎。ほんに先生の教室であくびを鳴らしたらこのボールぶつけられるんだぞ。90いくぞ。キャッチボールするぞ。寝るんだろうな。いくぞ。90ちょっと岡君キャッチボールするからな。うわあっち飛んでっちゃった。おい、ここが入ったらストライク。たそんな近くじゃダメよ。ちゃんとそこがマウントだからそこは投げなきゃ。すごい。この顔に当てるんだぞ。顔に当ててみる。外れ。じゃあ行くぞ。行くぞ。今度でちっかわかねえぞ。ブーン。よっしゃ。はい、そこから投げてみろ。外れ。はい。あんたはダメ。もうすぐコントロールいいこと知ってるから。な、目覚めたろ？それで。よし。じゃあここ70。ここなんだ？なんだ？70。70。え？60じゃないでしょ。60はここだって。80。70ここ何？80。80。90。100。100だよ。でもね、99の何？でね、BW の数え方ちょっと覚えて。こう変わった覚え方でね。もうちょっとしたらもっと本格的に一回練習するけどね、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 ってやるので、その次に1,2,3,4,5,6,7,8,9,20 ってやるので、今度下に来て1,2,3,4,5,6,7,8,9,30 ってやるので、まあ今日は30までで練習するから手出してごらん。いいか、手出すぞ。いいか、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 ってやってニコッと笑うの。ここが難しいところ。もう一回いくよ。3、はい。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。10ってやってみる。手出して。いや、あんなさん、あんたそんな恥ずかしがってないで。まだ赤ちゃんでしょ、あんたたち。何よ。小学生？ん？何？うんちゃん？うんちゃん？うんちゃん？手出せ！聞いて！いいから、ママのおっぱい飲んでるなら手出さなくていい。行くぞ。3で声出すの。声をいいね。3、はい。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。あんた指出して動詞に帰って。とに。10でまた次行くの。1,2,3,4,5,6,7,8,9,20。これ2を作らなきゃダメ。2を。20だもん。なあさ、20もそう、こうやってさ、やんなきゃ。まあいいよ、ここで20って意味だよ。まあその違う。1,2,3,4。いいから、うるさい、文句言うな、お前。行くぞ。もう一回最初からやらないし、うるさいだつ。3、はい。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。1,2,3,4,5,6,7,8,9,20。1,2,3,4,5,6,7,8,9,30。できるか？やってみろ、見ててやるから。3、はい。3、はい。やんないの？じゃあママのおっぱい飲んでる人はやらなくていい。これから。これ貸してあげるから。いいから。これ持ち方があるんだよ。こういうふうに持っちゃダメなんだよ。知ってる？こういうふうに持ってもダメなんだよ。そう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 、あんたよく知ってるの。こういうふうに持つんだよ。な？あんた詳しいね。え？あんたちゃんが持てないじゃん。ただしね、俺。あんたもこうやって持ってるの？こういうふうに。キーが持ってる人はやらなくていい。じゃあいくよ。3、はい。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。1,2,3,4,5,6,7,8,9,20。1,2,3,4,5,6,7,8,9,30ってやるのよ。
それ覚えておくとね、ドラえもんをね、すぐ数えることができるの。やってみるか。ドラえもんたくさんいるでしょ。わお。どう？